心拍、脈拍ともに安定。峠は越えたようね。それにしてもここまでの重傷を負って生きているなんて。全てはヨゼフ博士の処置のおかげです。彼の持つ資質があってこその結果だよ。傷口から汚染している可能性もあるわ。最後に悪性変異がないか一通りチェックをお願い。グレンダ君、ここはもう大丈夫だ。先に戻って皆に無事を伝えてやってくれないか。ですが。安心したまえ。私がここに残って様子を見守ろう。と言ってもこちらに山積みの案件を処理する片手間ではあるがね。わかりました。ではよろしくお願いします。司令やブレンダがついているわ。二人に任せておけば大丈夫よ。ブレンダは司令に負けないぐらい優秀な科学者にして超一流の医者なのよ。だからね。それにアキラ君のことはあなたのせいじゃないわ。ジェナの力は未知のものだった。あんなことになるなんて誰も予測できなかったのよ。彼はネウロン隊員としてあなたを守るという任務を全うするためあんな行動をとったわけだし。でも任務とはいえ人は簡単に自分を犠牲になんてできないと思うの。あの日以来精神は安定していないようだったけど、やっぱり兄弟なのね。今度は絶対に助けるって強い意志を感じたわ。あ、そうだ、情報通信局の技術解析課から報告があったんだったわ。正体不明の巨大生物だけどキメラとは全く別の構造体を持っているらしいの。汚染物質を発生させるのにキメラじゃないなんて一体どういうことなのかしら。詳細はまだ解析中らしいから情報が入り次第追って報告するわ。それとジェナの行方は総力を挙げて追っているところよ。20年前に行方不明になった彼女が今になって現れ、あの巨大生物で一体何をしようとしているのか。ヨゼフ司令もその行動の理由については全く見当がつかないそうよ。キメラだけで手一杯だっていうのに。ジェナ、厄介な存在ね。ブレンダ、今研究所から戻ったわ。ちょうどよかった。聞いて、彼は無事よ。脅威の回復力を見せているわ。今はまだ麻酔で眠ってるけど、顔だけでも見に行ってあげる。本来研究所は関係者以外立ち入り禁止なんだけど、今回は特別に私が連れて行ってあげるわ。医務室にいるから気持ちが落ち着いたらいつでも声をかけてちょうだい。ブレンダ、ありがとね。さて、一安心できたことだし私は仕事に戻るわ。何か。Thank you.
それじゃすぐに出かけます。私の後をついてきて。あなたがどの程度知っているかわからないから一応説明しておくわね。ここがレギオンが生まれた場所、イージス研究所、イージスリサーチインスティテュート、通称 ARI よ。人類の未来のため、ヨゼフ博士が集めた科学者たちが日々アストラル界やキメラについて研究を行っているわ。あなたがキメラを倒して集めてくれた様々なデータはここで研究に役立てられているのよ。さあ中へ。研究ジャンルごとにフロアが分かれていて、今いるのは汚染に関する研究を行うためのフロア。レッドシフトを発症した市民や変異体との戦闘で負傷した警察官たちを治療する医療施設も兼ねているの。この先に入る許可をもらってくるからちょっと待っていて。ここなら自由にしてもらって結構よ。でも外には出ないようにしてね。許可が出たわ。こっちに来て。これを持っていて。それがあればこのフロア内の一部を除いて出入りで。あの扉の向こうが最新の医療機器を備えた病。じゃあ行きましょうか。変異体やキメラによる怪我や汚染に苦しむ人を収容するための病室もあるのよ。アキラ君も今はその一室にいるわ。それにしてもこんな形でここに来ることになるなんて思っていなかったわ。ここはね、私の古巣なの。ネウロン専属の医療班主任として移動する以前、さらにレギオン開発チームに入る前のことだけれど、私は一人の医師としてここで働いていた。日々担ぎ込まれてくる人たちが苦しむ姿や絶望するところを何度も見てきたわ。そうするうち、いつか私も汚染やキメラの脅威に立ち向かい人々を救う仕事をしたい、そう思うようになっていた。だから今、人類の未来を取り戻すためヨゼフ博士やあなたたちと共に働いていることが私の誇りなの。ごめんなさい、自分の話ばかりしてしまったわね。退屈じゃなかった？さ、着いたわ。ここよ。運び込まれた時は危険な状態だったわ。でもヨゼフ司令、いえ、ヨゼフ博士の処置のおかげですぐに容体は安定したみたい。だから安心して。このまま順調に回復すれば現場復帰もそう遠くはないはずよ。汚染に関しても特に異常は見られないわ。彼はあなたほどの力は持っていないと思っていたけど、やっぱり血のつながった兄弟なのね。それにしてもあの状態からここまで安定させるなんて、ヨゼフ博士は一体どんな処置を。もしくはあなたたちの得意な生まれがそうさせるのかしら。いえ、何でもないわ。とにかく心配は無用よ。あ、さあ今日はこれくらいにしておきましょうか。いくら見ていてもすぐに良くなるわけじゃないわね。
私はこちらでもう少しやっておきたいことがあるから、本部に戻るときはヘリを使ってもらって構わないわ。あの患者を捕まえてくれ。大丈夫？近畿第三地区ハーモニースクエア駅で爆発事件が発生。あなたに臨場要請が入ったわ。要請は現場のアリシアさんからで、爆発の原因はキメラだからレギオンが必ず必要だって。何でも過去の事案と状況が似てるらしいわ。とにかくそんなわけだから急いで現場に向かって。ヘリの手配はこっちでやっておくから、それじゃよろしくね。
着したようね。駅でアリシアさんが待っているわ。すぐに合流してちょうだい。
早かったわね。状況は把握してくれてる？了解。簡単に説明しておくね。その時点で駅にいた乗客や駅所構内のあちこちでキメラが爆発を起こしてくれたせい、取り残された人はわずかだけど、爆発による火災で、じゃあ早速本準備はいいわね。この先は手分けして対応します。この周辺に救助を待つ人がいることはすでに分かってるから、状況によってはレギオンが必要になるかもしれない。私はまだ確認できていない別路線の方を調べてくるわ。キメラを見つけたらすぐに報告すること。いいわね。そうだ、何かあった時のためにあなたの視界情報を共有させてもらうわね。これでよし。じゃあ先に行くわ。あなたも頑張ってね。そっちに行く前にもう少しや。聞こえる？煙で周りが見えづらいときは、アイリス、情報開示。
順調そうね。引き続き奥の捜索を。
然現れたビーストキメラの群れに囲まれて、私一人じゃいつまで持つかわからないから、できれば早くしてお願い。さすがにレギオンがいると違うわね。さあ、疲れてるかもしれないけど休んでる暇はないわ。ビーストキメラに襲われる前に爆発を引き起こした元凶を発見して追跡中だったの。きっとまだ近くにいるはずよ。探すのを手伝って。さっきは本当に助かったわ、ありがとう。まさか私の娘になってたかもしれない子に助けられるなんて。で、こっちの話。はい、ねえ、今の聞こえてたでしょ？リアクションとかないわけ？もう、やっぱり隊長の子供ね。そういうとこ、そっくり。それにしても、世の中うまくいかないものね。あの人が望んでいた世界、本当に取り戻せるのかしら。この辺りはまだ平和なもんだな。そうね。なんだかこうしてるとパトロールじゃなくてデートしてるみたいじゃない？バカなこと言ってんじゃねえよ。冗談よ冗談。ったく。まあでもさっさとキメラどもを一掃して早く平和な世界を取り戻さないとな。あいつらは生まれる前からこの戦いの渦中にいるんだ。もうこれ以上巻き込まれることなく平和な暮らしをしてほしい。そのためにも俺がこの手で平和を取り戻してみせる。ほんと親バカというかなんというか。でも、もしそうなったら私が隊長やお子さん二人のその身の回りの世話とかしてあげてもいいよ。お前、自分のことすらろくにできないくせに何言ってんだ。うるさい。そういうことじゃないの。もういいわ。おい、ちょっと待てよ。何なんだよ。待って。いけない。ちょっと昔のこと思い出しちゃった。あの人は誰よりも平和を望んでいたし、誰よりもあなたたち二人を大事に思っていた。今人類の行く末はレギオンを扱えるあなた一人にのしかかっていると言っても過言ではないけど、でも、死
心配してくれている人がいることを忘れないで。無理だと思ったら逃げたっていいんだからね。それじゃ行きま。援護ぐらいしかできそうにないか。とにかくあとは任せたわよ。爆発に巻き込まれないように注意して。
結局あなたにばかり蓋をかけて悪魔なんだけど、そいつを止めてやって頼んだわよ。どうやらうまくいったみたいね。その力には恐れいるわ。でも過ぎた力はいつか自分に返ってくるもの。さっきも言ったけど、お願いだから無茶だけはしないでね。あなたにまで何かあったら、あの人が帰ってきた時本当に悲しむと思うから。さて、私は本部への報告もあるし、もう一度校内を確認したら先に戻らせてもらうわね。あなたはまあなんとか頑張って戻ってきて。ビーストレギオンもいることだし、どうにかできるわよね。じゃ、とにかく。
こっち誰かそこにいるんでしょ。
センサーがイカれちゃってて直接見るまで判別できなかったんだ。僕がどうしてここにいるかって、地下鉄で起きた爆破事件が気になって来てみたら、ビーストレイあの時と同じで大事なパーツがどこかに行っちゃって動けなくなって途方に暮れてたってわけさ。ねえ、悪いんだけどまた探してきてく。まずはスキャン機能が故障中の僕の代わりにアイリスで周辺を。アイリス、どう、何か反応はあった？え、どういうこと？ちょっとこれは君、ビーストレギオン。じゃあビーストレギオンが反応してるポイントに行ってみて。何か見つかった？地面のそれ。じゃあビーストレギオン。モーター駆動用バイオ電池ユニットだね。じゃあこの調子で次も。そうだ、もう少しビーストレギオンに犬のように匂いをつ。今回はそれで全部だよ。すぐに僕のところに戻っ。
ト完了。本当に助かったよ。君には助けられっぱなしだね。今度必ずお礼を。ってちょっと待って、少し離れた場所に生体反応をキャッチした。ノイズが多いな。でもこれは人間のものに間違いない。ひょっとすると拘束前のビーストレギオンが連れてきた人かも。もちろん人命が最優先だよね。とにかくすぐに行ってみよう。
能はこの辺りから出ていたはずなんだけど。あれはかつて人間だった者たちよ。ジェダ、ここに集められ、ああやって保管される。そしていずれ人を狩りこの地に連れてくるための新たな使者、キメラとなる。この世界は人間でできているの？人間だけじゃないわ。地球上に存在するありとあらゆるものすべてに、地球は汚染されているのではなく、この世界に吸収されている。いや、回収と言ってもいいかもしれない。この世界は大いなるものの所有物で、その気まぐれで私たち人類は無慈悲に滅亡させられてしまうそんな風に考えた方がなんだか楽しいと思わない？楽しくなんかないよ。人が、地球がなくなるかもしれないんだよ。そうね。それで、あなたたちはこの現状をどうするの？この世界の広さは地球のそれとは比べようもない。言うならば無限。切ることも実態をつかむこともできない侵略者と、このまま死ぬまで小競り合いを続けるつもり？それはところで、あの子は元気にしてる？その様子じゃまだ生きているのね。残念。あなたとあの子、かすかにだけど覚えているわ。20年前、第09地区で起きた未曾有のパンデミック。その最中、この世に生を受けた双子、あなたたちのことでしょ？パンデミックの時に生まれた？研究機関関係者の中じゃ有名な話よ。変異体から生まれた悪魔の子ってね。そんな、勇敢な警察官が引き取って育てていなければ、研究機関のモルモットになっていたかもしれないわね。そう、それがもうこんなに大きく。私はあの日から何も変わらないのに。最後に忠告してあげる。その力はあなたの思っているようなものではないわ。あの男には十分気をつけることね。それを見てどう動くのかはあなた次第よ。いけない、追いかけよう。いろいろと突然で驚いたけど、でも今はまずジェナを捕まえることが最優先だよ。呆れるぐらい従順なのね。今日は話をしたかっただけ。まだ捕まるわけにはいかないの。
やっと通信不調が落ち着いたようね。早速だけど状況を報告して。校内に取り残されていた人たちは無事だよ。事故の原因を作ったジェナには逃げられちゃったけど。ん？ドローン？あなた誰？どうしてこのチャンネルで会話してるの？僕は彼女の友達で。警察専用チャンネルを知っているのは関係者だけ。そしてそのおどおどした口調。あなたひょっとして技術班のハル？違う。僕はそうだ。たまたまその通りかかったもので。いいえ、当たりよ。間違いないわ。署に来たことすらない幻の隊員、技術班きっての凄腕プログラマー。なるほどね。そうやって余計なことにだけは首を突っ込んでくるんだ。知らなかったかもしれないけど、その子うちの技術班所属のプログラマーよ。その腕を買われて情報局の技術解析課からスカウトされるぐらいなんだけど、部屋にこもりっきりで誰とも顔を合わせようとしないから存在を知る人の方が少ないのよね。簡単に言うと変人なのよ。変人。どういうわけかは知らないけど、その変人引きこもりくんとお友達だなんて、お気の毒様。そんな言い方ひどいじゃないか。ハルってことは否定しないのね。まあいいわ。アリシアさんがもうすぐ戻ってくるはずだから、あなたもさっさと戻ってきなさいね。エンジン君、あなたもたまには署に顔を出しなさい。それじゃ。切れた。口うるさい人だな。さて、僕も君が受け取ったデータカードを貸して。データコピー完了。カードは返しておくよ。そしてできればそのカードのことは秘密にしておいてもらえないかな。ジェナが言っていたあの男っていうのがその謎を解く鍵が。この解析結果は近いうち